ジオが始まってみた。俺はブラック企業のサラリーマン、平日はパワハラを受け、休日はギャンブルをする日々。そんな俺の年収は400万。なんでこんな人生になっちまったんだ。そんなある年の年末、83、87、宝くじに当たった。前後賞合わせて10億円。マジで。会社を辞めようかとも思ったが、当選後散財しすぎて破産する人もいるらしいので、今の仕事を続けることに。そして年明け一発目の出社日、新年早々使えねえな。全然聞かない。10億のおかげで暴言を吹かれても超に吠えられてる。リバ金の力ってすげえな。そんなある日、会社の飲み会で、桃太郎は最近調子いいよな。あ、そうかな。何、年末ジャンボで一等でも取った。おえ、あ、バレちゃった。え、図星。案の定会社で噂が拡散。やばい、このままじゃ俺の金がたかられる。桃太郎くん、契約取れた。わ、もう優しくなってた。吠える犬から中継に変身。おん、なんかプライベートで困ってることない？え、俺こう見えて人脈結構あってさ。はあ、合コンとかのセッティングもできるし、とりあえず何でも言って。うん、おそわり。